中心に首位ソフトバンク相手に7回無失点。ロッテ連敗ストップです。楽しんだ状態いいね。ガンベラを持つちびっ子たちにパワーを見せつけたのは8月の打率4割超え、オリックスの吉田正尚。フルスイングした打球は5階席につもうパパいい加減にして。ご飯だけちょうだい。ご飯出してあげるから。今日わしら帰りは一緒やけど。